こんにちは。皆さん、今日はトライアルロックを有効化する方法をお見せします。そして、高性能 IVF タグ乾燥機に起用されます。ありがとうございます。通常のマニュアルでは、例えば、トライアルロックを有効化するのに問題があることがありますので、場合によっては、必ずしも有効化する必要はありません。静託または乾燥サイクルを選択し、下の方でも同じことをして開始を設定する必要があります。そして開始の遅延時間を設定します。そして今、ディスプレイを直押しすることでダイアログを有効化できます。遅延とリフレッシュ機能についてですが、今ご覧の通りトライアルが有効化されていて、どの機能も管理できません。コントロールパネルからそれを有効化したいと思います。同じボタンを再度押し続けるだけでそれで完了です。ご覧いただきありがとうございます。いいねを押して推薦してください。それではさようなら。